ゆたせなです。はい、というわけで本日はですね、実は先日ハリーポッターのワーナーブラザーススタジオツアーに行ってきました。開演して3日目ぐらいのチケットが取れてですね。そうなんです、せいちゃんが取った。そう、せいちゃんが奇跡的に取ってくれて、マジですごい日頃の行いですね。はい、でもパーク内っていうのかな、館内かな、館内は撮影は OK なんだけど YouTube が多分ちょっとグレーゾーっていうか、ちょっと確認がねうまく俺らもできなかったんで、うん、まあ一旦ちょっとその館内動画なしなんですけれども。そうなの、今回はですね、はい、お金なくなったわけ。そうですね、この前皆さんディズニーのレトログッズの動画見ていただいたと思うんですけれども、うん、あれ最後にするって言ったよね。でも予定ではこのハリーポッターもあったから、うん、とりあえず6月に全財産を使うっていう、うん、そういうこと。そう、マジやばいの。今回もですね、ゆたせなはなんと、はい、またまた5万円ほど、はい、爆買いしてしまいました。やばすぎるわけ。でも決めてたから。そう、決めてました。決めてくるからみんなにもね見てもらいたいためだから。そうなんです、ゆたせなが体を張って、はい、お金を張って、お金を張ってみんなにご紹介しますので、それでは行ってきます。ショータイム。まずはこちら、せいちゃんがとーっても欲しかったカチューシャたちなんですけど、スタジオツアーでは、うん、ショップにね、うん、もうディズニーみたいな USJ みたいな感じで、うん、カチューシャとか被り物が売ってるから、そう、これをつけて楽しめるっていう。せいちゃんはねこれを狙ってたの。これはいやー、ピグミーパフよ。ピグミーパフのカチューシャですね。なんかリンコさんみたいになれるわけ。これつけたせいちゃんがもう可愛すぎてね、もう俺は虜になってしまいましたね。なんかさ、人間の可愛さっていうか生物みたいに見てたんじゃないの。おいくらでしたかね。確かね2200円ぐらいだった気がする。カチューシャ2200円。そうで、俺のがこれヘドウィグの可愛い翼があるわよ。そう、ハリーの飼ってるフクロウのカチューシャです。マジで相棒なの。ピグとミーピグミーパフ。そう、ピグミーパフ。なんだこれよ。もういいやろ。そしてそしてこちら、たらーん。もうこれもねパーク内っていうか館内でつけちゃってたから値札も取ったんですけど、ピッコロコーマイピグミパフのキーホルダーよ。かわいい。これはしかもせいちゃんここにつけてました。パンツのねベルトの引っ掛けるところに。ここにつけるの。これはね紫ちゃんもいた。いたね。うん。いくらだった？いくらだったかな。まあちょっと値段はこちらです。こちらです。かわいい。友達なの。まあ、キャッチボールとか。ダメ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 。ナイスキャッチ。そしてお次、とても美味しかったやつよ。じゃーん。トビー目はハリーポッターを助けに来たのです。トビー、プレゼントがあるわけ。はい。自由よ。ご主人様がトビー目に着るものをくださった。これでトビーは自由。バイバイ。ドビー、ドビーのぬいぐるみとか人形みたいな。かわいい。ドビーがファンになるよね。ファンになっちゃうよね。欲しいもん、せいちゃん。ドビー、おるるドビー、おるるの好き好き。こちらのドビーさん、はい、4200円。イエーイ。でも結構大きめじゃない。なんかね、しかも結構立つぐらいしっかり、ね、しっかりしてんの。足もちゃんとあって。そしてそして、じゃーん。お洋服たち。せいちゃんはレイブンクロー、ルーナ推しなので、うん、レイブンクローのスウェット。かわいい。これめっちゃかわいいよね。なんか一番かわいかったよね。一番かわいかった。全量一応スウェットあったんですけど、うん、レイブンクローが一番かわいかったね。これでユニバ行きたい、また。あー、確かにかわいい。そして俺が、はい、じゃあスリザリンのねセーターですね。せいちゃんってスリザリンだと思うの。そう、多分俺性格的にね、うん、スリザリンなんだよね。なんかシャーツルが賢いとことかあるよね。まあでも俺マルファイ結構好きなんで。確かに、うん、確かに確かに。スネープ先生も好きじゃん。あ、そう、スネープ先生も好きなんで、うん、全然俺はスリザリンも推しなんですけど、うんうん、これはクリッチのものが売ってるとこにあって、これめっちゃ可愛い。そう、こちらがセイちゃんの方が高いかったんだよね。これそう、なんかこれさ、どっちかって言ったらこっちの方が高そうなのにさ、ね、これがね1万1000円。びっくりしたね。高かったね。高かったけど、まあ一つは欲しかった。確かに。こっちが8000円です。こっちの方が高そうだね。びっくりしました。せちせちせちゃんのせちゃんのおいでおいで。お次、こちら。わー、いやー。おニューカラー。ピグミパフ。またピグミパフなの。ちょっと待って。何？あなた私だけにしたはずよ。でも友達よ。友達連れてきた。やめてやめてやめて。やめて、仲良し。この間こち
ちらのね、ピンクちゃんをグミをね、買ったので、ユニバで。ちょっとなんか欲しくなっちゃって。ね。パープルさんも。何？見て。え？そうなの？え？え？いや、違う。こっちだけだ。これ皆さん、ちょっと新事実が。こっちがね、ユニバーサル・スタジオ・ジャパンで買ったやつで、うん、これがあのスタジオツアーで買ったやつなんですけど。かわいい！こっち、音鳴りました。何も知らずに買ったね。うん、まさか音が鳴るだろう。すごっ。こちらのピグミーパフは2600円です。じゃあ値段も違ったのかな。違うんじゃない。おピグミーパフじゃん。やめてやめてやめときなさい。もうアレストモメンタム。そしてお次、はい、ちょっとぬいぐるみ系いきますね。このままこれ可愛すぎる。これ興奮だね。はい、これも映画を知ってる人ならたまらない。怪物的な怪物の方の、まあなんかぬいぐるみみたいな。ノートだよ。あ、ノートなんだこれ。そうだよ。知らなかった。え、ノートだよ。めっちゃいいじゃん。そう、スイちゃん使う。うん使わねえのかよ。もったいないもん。これちゃんとなんか本のしおりみたいなのもついてるかな、ね、さて問題です。はい、ハリボタクイズ。この怪物的な怪物の本をおとなしくさせるにはどうしたらいいでしょうか。正解は背拍子をなれるでございます。イエーイ。正解した人はコメント欄に書いてくださいじゃあ3800円です。かわいい。これそしてお次、じゃじゃん。これあのユニバーサルスタジオジャパンでも売ってたんですけど、これやってみようよ。これゴールデンスニッチはね、飛ぶんでしょ。飛ぶ？飛ぶんだよ。飛ぶんだよ。飛ぶんだよ。もちろん飛ぶんだよ。テレテレテテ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 テ。みんなどれが好きですか、ハリーポッターの BGM。 怖えな俺結構不死鳥の騎士団のが好きなんですよね。スイちゃん、テテテテ。違う違う違う、スイちゃん、テテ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 。やだ、アンブリッジやめて。テテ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 。私の言うことは絶対です。ことってちょ、なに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 。なんでなんで。これ俺のだから大丈夫大丈夫。落ち着いて。マジでやめてやめて。触らない。やめて。おいおい、待て待て待て。待って、まだ出さないで。やりたい。触らしてよ。いつもやらしてやってんだろ。やらして。わー。すごい。え、なにこれ。なんかでも、それ多分抜いたら、うん、できんじゃない。ちょっとびっくりした。おぉ、すごいすごいすごい。飛ぶんじゃないこれ。飛ばねえだろ、さすがに。え、飛ばないの。え、飛ぶよ。え、飛ばねえだろ、さすがに。ほら、飛ばないよ飛ぶって。違うよ、これ。じゃあ飛ぶやつ、飛ぶやつじゃないのこれ。絶対違うよ。飛ぶやつだと思った。飛ばないだろ。飛ぶんじゃないの。ねえ、飛ばないってほら、飛ぶんじゃない。飛んでないって。飛んで飛ばない。危ない危ない。飛ばない、飛ばないじゃん。なんでこれ飛ばないの。やめーだいいね、これ置物でこんな感じです。めちゃくちゃリアル。こちらがお値段2400円です。次、誕生日ケーキのキーホルダー。かわいい、めっちゃ。かわいくないこれ。ちょっとふわふわしてるわけ。もう完全にキーホルダーだよ。キーホルダー。めっちゃかわいい。ふわふわのしてるの。ふわふわしてるので大丈夫です。これチェーンまでピンクなのがかわいい。そう、そういうことよ。かわいい、めっちゃ。これバッグとかにつけたらめっちゃかわいくない？ピンク系の時にね。そうそうそう。大事。食べたくなっちゃうかも。こちらはお値段いくらですか。こちらのお値段が1980円。かわいすぎるわけ。そしてお次、これ超かわいいですよね。えしーちゃんの、ちょっと待って。こちら、じゃじゃーん。ハニーデュークスのマフラーとニット帽。かわいすぎるわけ。これやばいでしょ。ピンクと緑って最高だよね。その中でもハニーデュークスが最高なわけ。おー、いいじゃん。かわいいね、冬これかぶったら。うん、
こちらニット帽がですね、はい、4000円でございます。こっちもだ気がする。4000円。あ、じゃあ4000、4000。2つとも4000円。ちょっとね、やっぱ洋服系というかアパレル系は ね、お値段がいくんですよね、ハリーポッターは。でも可愛いからさ、まあ、そうなんで買っちゃうよね。ハッピーアイスクリーム食った。ハッピーエンディング。え、まだその一曲。くそ。無事でさ、ふざけんなよ。いやだ。いやだってダメ。そしてお次。はい。じゃじゃーん。今日はヘドウィグのぬいぐるみか。ぬいぐるみじゃない？そう、めっちゃちっちゃいぬいぐるみ。なんかでもさ、ここにマジックテープつけてさ、うん、ここにもマジックテープつけてさ、ピトってできそうじゃない？確かに。かわいいかも。ヘドウィグコーデいいですね。そう、ヘドウィグをね、俺持ってなかったんで。かわいい。これを機にニフラーの隣に並べてあげようかなって。そしてそして、小物たち紹介します。まずはこちら。ピンツ、ピンたち。ピンツ。ピンタレスト。じゃじゃーん。すごい、こちらがですね、すべて。ピンです。ピンですね。かわいい。可愛すぎるピンたち。これがルーナのあのメガネね、せっちゃんがあの、はい、この間ユニバレつけてた、はい、こちらが惚れ薬。これ惚れ薬ですね。これは可愛いよね、惚れ薬って。そしてこれが9と4分の3番線バッジ。お値段がですね、はい、こっちの2つが1000円でこっちが1400円です。そしてじゃじゃーん、こちらはですね、カエルチョコシリーズのタッチペン。可愛くないこれ。可愛いね。なんかカエルチョコシリーズもいっぱいあったよね。いっぱいあった。ここにね、カエルチョコがついてるわけ。可愛くない？これ使えるんだよね、意外と。そう、可愛い。ここがね、あのスマホタッチできるようになってて、こちらがお値段1000円です。はい。そしてお次、こちらじゃじゃーん。こちらスニッチのネックレスでございます。かわいい。シルバーじゃん、しかも。そう、シルバーで結構ネックレスもたくさん種類あったんですけど、うん、ちょっと俺はこれがかわいいなと思って。じゃあ2000円です。それドラえもんじゃない？何が？ユニもキムの物語だよ。トゥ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 タケコプターみたいな。そんな怖い音なの？なんかちょっとそう、こういうそういう音もあったよ、確か。トゥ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 。あったあったあった。ドラえもんが。いや、そこまでは行かないんだけど。そこまでは行かないんだけど。トゥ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 の時の。え、マジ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 。え、ありましたよね、ドラえもんの。どこ？てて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 てぐてぐらへんの音ぐらいまであった、確か、ドラえもんが。道具出すとき。ビッグライトとか言う。せんちゃんが想像してるやつだったらめっちゃ怖い。てててぐね。いや、俺が想像してるの結構明るい方なんだよね。よく言うよね、なんか。明るくない。明るくない。マジで暗いよ。そしてお次、じゃじゃーん。缶バッチ。缶バッチ、これウィーズリー、ウィザードウィーズのやつかな。そうだね。あのロンのお兄ちゃんのお店の缶バッチですね。これな700円だったか。なんかそんな高くなかったか。急におじいちゃんみたいになってる。400円とかそんなだったかな。そうですか。忘れちゃった。クリアルエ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 ル。はい、そしてお次。俺らの大好きなランダムコレクションです。シークレットたち。これがね、刺繍缶バッジでルーナを買いました、せいちゃんは。ルーナシリーズ。でこっちが、うん、これなんだ、なんかエンブレムピンズコレクションだって。これはせいちゃんあれが欲しかったの。誕生日。誕生日。確かに。ルーナ誰が出るかな。でもルーナの刺繍全部可愛いよね。全部可愛い。でもせいちゃんの狙いはこのルーナかこれ狙いました。お、なんだろう。え？こう10種類なんだ。10種類もあるんだ。そう、いきます。じゃん。何？え？何それ？あ、賢者の石だ。いいじゃん。いいじゃん。え、すごい。結構でかいんだけど。確かに。一見何かわかんないけど。じゃん。わ。わ。グレーだ。グレーだと、グレーに映るかな、これ。じゃじゃん。惜しくも、せいちゃんの狙いは出ず。ピッちゃんさっき紹介し忘れてました。あ、そうです。こちらたらーん。さっきのレイヴンクローのトレーナーをさっきのレイヴンクローのトレーナーを買ったところでカチューシャも合わせて買いました。なんかヘアアクセサリーを持ってなかったから、うん、レイヴンクローのリボンとかシュシュとかもあったんだけど、確かにそういうのはカチューシャが一番使うかなと思って、うん、カチューシャを買いました。かわいい。これも各量の色あった、ね、あった、うん、全部のこれがね、うん、1000円です。はい。そしてお次まして、はい、じゃじゃん。ハニーリュックスのお皿
これお皿だね、うん、可愛くない？めっちゃ可愛い。ハニージュックスのロゴの形のお皿です。これが2000円です。これはなんかどうしようね、ご飯で使うか飾るかみたいな。アクセサリー置いても可愛いしね。この深さってね、餃子とか餃子並べるシューマイとかシューマイ。そしてじゃじゃん、というわけでこちらがですね、バタービールのカップになります。これがご飯食べるとこがあったんだけど、カフェみたいな、はい、そこでバタービールを売ってて、そのバタービールを買ったら全部についてくる。そう、もうバタービールとこのコップがセットで1100円でした。かわいい、かわいい。でしかもすごいのがさ、うん、ちゃんとあの向こうで洗って持ち帰る袋までくれるわけよ。へえ、うん、だから持ち帰りやすかったです。めちゃくちゃいいね。いいです、かわいい。そしてお菓子たちですね、はい、まずこちら、はい、じゃじゃーん、ハニーデュークスのお菓子。まあこれ多分ユニバにも売ってると思うんですけど、売ってる、まあ、これ持ってるんだけどね、1個なんか買っちゃったね、また。そう、持ってるけどこのカンカンをもう使っちゃってるから、うん、別のところでも使おうかなっていうことで、はい、これクランチチョコなんですけど、ミルクチョコレートクランチとストロベリー風味チョコレートクランチが入ってます。お10個ずつ、かわいい、かわいい。お土産にもいいね、これね。これめっちゃお土産にいいと思う。これ900円ぐらいだよね。そしてこちら、じゃじゃーん、惚れ薬の、これはキャンディー。キャンディーなんだこれ。うん、キャンディーだって。ラブポーション、かわいい。こんな形のキャンディーが入ってるみたい。何味なんだろう。12個入ってるらしいですよ。美味しそう。12個入ってるから12人惚れさせることができます。ね、ねえねえ、これ食べない？え、なんで？ん、これ食べてみて。これ何、何？これ？あ、飴、飴。あ、俺飴嫌いなんだよね。キャンディーだから食べてみて。え、でも俺キャンディー嫌いなんだ。え、ちょっとさ、見てみる？お土産なんだけど。あ、そうなんだ。そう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 。え、あのさ、ゆうたくんってさ、なんか好きな子とかいる？いや、今別にいないけど。あ、そうなんだ。うん。ちょっとさ、俺時間やばいんだけどさ。あ、ちょっと待って待って。ちょっと待とう。ちょっと俺塾の時間があるんだけどさ、ちょっと待とう。大丈夫かな、明日でもいいよ別に。ちょっと待とう、明日でもいいよ。あのこれってさ、開けられる？これ開けてくれる？俺が開けんの？そうそう、あ、ここのこれ、これを、あ、これをね。そうそうそう、これ1000円だって。うん、1000円だって、うん、これね、あのハリーポッターのお土産なんだけど。あー、すごいね。そうそう、マジであのこれ美味しいから、うん、食べてみる？今はいいや別に。え、キャンディーなんだけど。塾の時間は、え、塾とかじゃなくて、うん、普通にマジでマジで。え、てかさ、くれるならこのままくれれば。え、ちょっと待って待って、持って帰るけど。あ、これなんだけど、うん、これこれ。あ、でもちょっと今はいいわ。今食べてみて。今はいいよ、でもキャンディーだもん。食べてみて。今はいいよ、食べてみて。どう？感想は？大好き、大成功っていうことができますので。味はどうですか？大好き。やばい、かかりすぎてる。どうしよう、みんなやりすぎちゃった。何味？大好き。ねえ。ピーチじゃない？ピーチ？うん、美味しい？普通に美味しい。こちら、じゃーん、これがチョコレート。チョコレートだね。エクスプローディングボンボンズ It is a real balloon。 爆発んだっけ口の中で。なんだっけこれ。美味しそうな匂い。うん、おいい匂い。あ、ヨーグルチョコみたいな感じじゃない？うん、うん。どうした、シュワシュワするの？うん、うわ、すごっ、やっぱ遊び心があるわ。あれみたい、パチパチパニックみたいな。めっちゃパチパチしてるわ。うん、うわすげえ。味美味しい、美味しい。うん、お次がですね、じゃじゃーん、カエルチョコ買いました。可愛すぎるわけ、これ大好き。せーのね、前も買ったよね。買ったね。ね、さ、ダンブルドア先生、ダンブルドア先生、ダンブルドア先生来てるよ。そういえばでかかったね。ビヨーン、あ、レイヴンクローだよ。ね、この前もレイヴンクローじゃなかった？え、嘘だ、覚えてないけど。ロエナ・レイヴンクローでした。くそ、ダンブルドア先生が良かった。これいいよね、でもカードついてくるの。この量食べれちゃうからね、カエルチョコ大好き。一日では無理なの。なんか美味しかったんだよね、味。美味しいの、ミルクチョコだからめっちゃ美味しいです。こちら、ビヨーン、ビヨーン、ビヨーン。
そしてそしてじゃじゃーん、こちらショッパー。ショッパーがですね、なんか SML みたいにあって、うん、これは M だけ。そう、 M だけで、これはね L とかもあったんですけど、そう650円ぐらいだったかな確か。エコバッグっていうあれで売ってたかな。これはねもう安いし、うん、絶対買った方がいい。マジ可愛い。でもこのさショッパーも欲しいじゃん。これね、そう、これがあの普通にショッパーとしてもらえるやつなんだけど、はい、この新聞みたいになってるやつも欲しいからさ、日刊予言書何回かに分けてお会計したよね。そう、そしてこれがね中にねポッケついてんの。おお、すごい。よくない？いいね。ここにポッケあるからめっちゃ便利なわけ。なかなかないよ、ここにポッケあんの。確かに。そしておちゃん、やばいもの買ってたの。おちゃんが今回俺はやっと手に入れました。なんか本当にやばいもの買ってた。アクションファイアボルト、ひょひょー、あー買っちゃった。見てください、じゃじゃーん。何してんのこれ。何してるわけ？こちらがですね、いくらだったのよ。こちらほうきなんですけれども、でもこれさあれでしょ、おもちゃの方でしょ。そう、おもちゃの方、4100円でございます。まあまあまあ、でかすぎるけど許しましょうよ。見てこれも結構多分ファイアボルトだと思うんですけど、この刻印とかもあってね。これね、うっちゃん丸坊やはねリアルな方を買おうとしてて、そう、それがですね、なんと4万円ぐらい、4万円でした。したの。さすがにせいちゃんはそこ飛びないったわけ。ちょっと待とう待とう待とうってどこに置くのうっちゃん、うん、飛べないわよって言ったら、うん、じゃあおもちゃで我慢するって言ってこれを買ってました。そう、まあでもおもちゃでもね、なんか結構でかいしね。結構でかいし、このほうきを手に入れたっていうこの優越感マジでね嬉しい。本当にほうきなんじゃないの。まあ、白鳥寺もできます一応。でもしません、それは。これなんかね、でもここにね、これがあるのよ。引っ込めて、あ、光ってる、光ってる。見てください、なんかクリスマスツリーみたいな。光ってるよ。今年のクリスマスツリーこれでいいじゃん、もう。これ刺しとこうよ。やめてくれ、さすがにグリンチすぎる。これで空を飛べます。いきます、上がれ。危ない危ない危ない、ヘドウィグヘドウィグありがとう、ヘドウィグ。前にここで早く早く逃げろ逃げろ、避けて避けて。以上をもちまして、はい、ユタシャナのハリーポッタースタジオツアーでのグッズ紹介を終わります。というわけで、ハリーポッターのスタジオツアー楽しそうね、グッズも可愛かったわって思ってくれた方はチャンネル登録とグッドボタンもお願いしま す。あとインスタグラムにも今日の写真載ると思いますので、はい、今日の写真っていうかあのツアーの写真が載ると思いますので、ぜひインスタグラムと TikTok と Twitter のフォローもよろしくお願いします。お願いします。それはバイバイ、エクスペリアンス。さあさあ、行こう、飛んでいかなきゃいけないフォー。My friends and